最初に民話まあなんていうんですかね、桃太郎さんみたいなのが日本にはありますけど、そういう民話を最初に1個やりたいと思います。でこれはこのおばあちゃんのやつみたいに歌みたいなのが入るので、皆さんにもちょっと参加してもらいます。僕がくまるまもんべくまるまというと、皆さんはブーと言ってください。いいですか？くまるまもんべくまるまブー。いいですね。もう一回いきましょう。くまるまもんべくまるまブー。くまるまもんべっていうのは牛が鳴くよ鳴くよっていう意味なんですね。でブーっていうのはこれは牛の鳴き声なんです。日本ではモーですけど、ジンバブエではブーなんです。ということでそのくまるまもんべの話をちょっとしてみたいと思います。昔々あるところに一人の女の人がいたんですね。で女の人には子供が一人いて一緒に生活してました。でこの女の人なんですけど、実は牛に化けてしまうんですね。で約束が一つあったんですね。でこの女の人は絶対にさっきのおばあちゃんが持ってたやつみたいに臼と杵で穀物をついてはダメですよっていう約束があったんです。ところがある日どうしてもちょっと穀物をつかないといけないことになってしまって、で女の人がこうやってこうやって穀物をついてしまったんですね。間違えた。くまるまもんべくまるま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 、こうやってついてやってると尻尾がこうニョロっと生えてきたんですね。で耳がなんかこうニョキッとなって角が生えてきて、足になんかひずめができてきて2本足で立たれへんようになってきて、こう両足両手でついてしまってついに牛になってしまったんですね。もう子供が泣き出してもう逃げてしまった。近所の人たちもみんな逃げてしまったんです。もうお母さんその女の人困ってどうしようってなってるんですけども、ブーとしか言えないんですよ。どうしよう困ったお母さんもなんか走り出してしまったんですね。でどうしよう、実家帰ろうと思って実家にその牛のまんまで帰っていったんですね。で実家にはお父さんがいたんです。でお父さんが普通に生活してたんですけど、なんか見慣れない牛がおるなと、気持ち悪いなと。でもうろうろしてるんですよ。でお父さんついになんかこれおかしいぞということで、ハチャの木っていう木があるんですけど、その木の枝をポキッと一本折ってその牛をしばいてみたんですね。バシッバシッ。くまるまもんべくまるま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 。そうするとですね、ムチというかそのハチャの木の枝でバシッバシッとしばいてると、角がヒューッと引っ込んで尻尾もヒューッと引っ込んで耳も普通の耳に戻って、手からひずめもなくなって普通の人間に戻ったんです。おしまいという話なんですけど、こういう話をすると「なんやねんそれ」みたいな、それを言うのが皆さんの役割なんで、それはどういうことやということがあったらどうぞ手を挙げなくてもいいんで、そのまま誰か質問してもらえると。どういうことですか？何がですか？もう一回しましょうか、同じなんかどうしても気になることとかないですか？もう牛になっちゃうという約束は誰と誰の約束なんですか？いやなんか女の人、いや僕も僕が見た話じゃないんでよくわからないんですけど、多分みんな知ってるんですよ。あの人はあれついたらあかんねんで多分みんな知ってるんじゃないですかね。そういうことが暗黙の了解みたいな、そういうのよくありますだと思いますけどね。そのなんとかの木ってアチャの木っていうのは、そういうなんか払うみたいな。それいい質問ですよね。でしょうね。ハチャの木っていうのはこのジンバブエの社会ではハチャの木っていうのは祖先の木って言われてて、なんか困ったことがある時とかお願い事する時にハチャの木の下に行ってお供え物してお祈りする木なんです。だからちょっと聖なる木みたいな、でもそんなに珍しい木じゃないんですけどね、そういう木です。お父さんそれを分かっててその木を取ったから。そうでしょうね、きっとね。僕もだから話してるんですけど、僕も昔話してるんですけど、なんていうんですか、これ音で伝わってるもんなんで、一字一句聞いたものをそのまま言ってるわけじゃないんですよ。
だから話してるうちに勝手に僕の知らないなんかこの辺のなんか操られてるのか知らないですけど、自分の話にちょっとなってしまうんですよ。だから僕もなんかもう初めて聞く話みたいになってるから。ということで他はないですか。じゃあ次の話に行きますけど、まあこういう言い伝えみたいな話もいっぱいあるんですけど、日常の出来事で起こる話もいっぱいあるんですよ。そういう嘘やろみたいな話がいっぱいあるんですね。そういうのもなんかすごい面白い話にちょっと持ってるのか知らないですけど、面白い話にしてどんどん伝わるんですよ。で僕普段からそういうのを例えばご飯終わった後とかなんか急に話しだすんですね。ここそこでああいうことがあったみたいな。それが全部面白いんですよ。ほんでこのイベントがあるっていうのを分かってたんでこの間3月の5日に帰ってきたんですけど、帰る前にちょっと今からいつもみんながやってる面白い話のビデオ撮るから面白い話してくれって言ってビデオ撮ったんですよ。で無理やりやってもらったんですけど、1時間ぐらい撮影したら全部で16個面白い話が出てきて、みんなやっぱ笑いを取ってましたね。まあそれぐらいなんか次からなんかみんなでなんか面白い話がどんどん続いていくみたいな、そういうのがあるんです。でそのお話の一つですけど、ジンバブエの一番でかい首都のハラレっていう町があって、そこから北に50キロぐらい行ったところにマセンブーラっていう村があるんですね。そこであった本当の話なんです。でどうやらなんか一時期そのマセンブーラの村で人がすごいよく死んだらしいんですよ。よくわからない病気で。でみんなはそれまた暗黙の了解みたいな話なんですけど、あいつが実はみんなを呪ってるから殺した人がいっぱい死ぬんやって話になったんですね。でそれでそのなんか呪ってるって言われてる人も否定しないんですよ。ほんである日キリスト教の一派の人たちが家の清めをやろうみたいな話になって、で白装束の人たちがその人の家にいっぱい来たんです。で丸い円形のかやぶきの小屋があって、それをぐるっとそのキリスト教の人たちが取り囲むんですね。で歌を歌うんですよ、キリスト教の歌を。で一番偉いその教会の偉い人が預言者なんですね。預言者、ムプロフィッターって言われるんですけど、預言者の人で、その人が中心になって歌を歌うんですけど、その預言者の人がプラスチックのこんな桶に水をこう入れて、その水で清めるんです。ほんで家がこうあって、みんなが囲んでて、その家のドアに向かってこうやって水をこの手に取ってバッてかけるんですね。こうやって近づいていくんですよ。こうやってで近づいていくんですよ。でバーッ近づいていって、もうドアがもうびっちょびちょになるぐらいこうやって水かけるんですよ。ほんならドアのとこからバーッとちっちゃい動物が出てきたんですよ。ほんで預言者に向かってってやるんですね。その時に出てきた動物がデバネズミって言うんですけど、これなんですよ。ね、出てきたんですよ。ほんなら預言者の人びっくりしてもってうわーってなって、でもみんなこう預言者やと思ってるから、自分偉いと思ってるから、これ引いたらあかん思って、その水かけたら死ぬやろ思ってこうやってかけるんですよ。ところがもうはーやってるんです。こうやってってやってるから、ちょっとだんだん怖なってきて後ろ下がり始めて、ちょっとごめん無理って言い出して、でその家のその主人も呪いかけてる人ももう嫌なんですよ。自分がそうなってるの嫌やし、なんか出てきてるし、もうどっかやってほしいんですよ、それを。で家の主人はそれやめんのと、そこでいやあんたここまで出たよ、ここまであとちょっとでもうとか死ぬからこれなんとかしてよ。いや預言者ももうちょっとこれちょっと無理やわ、だからもうごめんこれ無理やからって言って預言者帰ってったそうです。おしまい。これは本当にあった話。いやそこで終わりなんですよ。まだ人が死んだのかどうかと。いやもうそんなん僕そこまで聞いてない。もう笑ったらそれで終わりなんですよ。まあそんな感じで、同じくこれマセンブーラの同じ村の話なんですけど、マセンブーラには捕まらへん男っていうのがいるんです。捕まらへん男で、その捕まらへん男の話は2つあるんですけど、まず1つ目はそいつは金に困ったんですよ。金に困って強盗しようと思ったんですね。でジンバブエ結構冬寒いんでこんなでっかいコートを着るぐらいのそんな時期やったんですけど、強盗しようにもどうやってやろうかと考えて家の中見渡したけどなんか何にもないんですよ。
で着てるのはコートぐらいで、パッと見たらすごい鍋があったんですね。でアフリカの鍋って結構、でかくてすごい長い手がついてるんですよ。で金属の鍋なんですけど、その長い手の部分が筒になってるんですね。でこれいけるなと思って、そのすごいロングコートの中に鍋の料理する方をこう入れて、鉄の筒の方をこう出して、これ拳銃って言ったらいけるよなっていうことで、それで強盗することにしたんです。捕まらへん男はね。でそいつは毎月月末になると学校の先生が給料もらうっていうのを知ってるんですね。だから学校の先生のところで強盗してやろうっていうことで、村なんで宿舎があるんです、先生の。で夜中にそのコートの中に鍋隠して、女性教師の寮に行ってゴンゴンゴンってやったんですね。で外真っ暗なんですけど、中はこんな感じで明かりあるんでうっすら見えるんですよ。でゴンゴンゴンって言って、戸がバッて開いたら「手を挙げろ!」って言ったんです。ほんなら先生びっくりして「殺されたくなかったら金出せ!」って言ったんですね。もう拳銃やと思ってるから先生もうお金出したんですよ。で男の人お金持って帰ってたそうです。おしまい。捕まらへん男らしいです。いやほんで、なんで捕まらへんっていうか男って言ってるかっていうと、これタイトルとかないんですよ。急に僕この話されて、ほんでお金持って行ったって言うから、いやその人捕まらへんかったんかって聞いたら、あいつは捕まらへんやつやったっていう返事が返ってくるんです。いや捕まってないのって聞いたら、いや捕まらへんやつやったって言われる。ほんでもう一つその捕まらへんやつの話があって村のバーがあって、バーで酒飲んでたんですね、その時。ほんならたまたま子供が5人いるらしいんですけど、子供5人がなんかバーの前通ったらしいんですよ。でそれも冬の寒い時期やったのに、誰一人として上着を着てなかったらしいんです。ほんならバーのところに上着を、売ってる姉ちゃんがいて、でその捕まらへん男に「ちょあんたの子供もう全員なんか上着もなしでこんな凍えてるやん。つけでええからこれ全部買うてやってよ」って言ったら、その捕まらへん男が「ほんならもう全員着したって、金そのうち払うから」って言って、で着してもうて子供ら家帰ったんですよ。で何日かして女の人が「ちょっとそろそろお金ちょっとずつでもええから欲しいねんけど」ってその男の家に行ったら「何の話?」って言って「いやこの間ほら子供が服着て帰ったんつけで払うって言ってたから」いやお前何言ってんのか全然分からへんわ」って「何の話?」ってとぼけるから、もう女の人怒って近くの町の警察署行ったんですよ。で服を子供5人分買ってつけで払うって言った男がおるんやけど、全然お金は払わへんし、服買ったこと自体もなんか否定してるとか言って警察署に言ったんですね、女の人。ほんなら警察がそのマッセンブーラの捕まらへん男の家行って「ちょっと来い」ということで町の警察署まで連行されたんですよ。でもなんか話がうまいこといかんかったらしくて、ついに裁判沙汰になったんですね。で男を出廷して裁判官にどういうことになってるのか話しなさいと言われたんですね。男はいやじゃあ女の方が先に証言したんですよ。この人つけで服買うって言って子供に私は服渡したけどお金は払わへんし全部否定すると、服買ったこと自体も否定し始めたって女の人が言ったんですね。ほんなら裁判官が「いや男お前はどうやねん」と言ったら「いやこいつ俺の彼女やってん」って。でなんかうちの子供上着なかったから、でこの彼女はなんか服売ってたから「いやあんたの子供なんかみんな凍えてるやん」って言って「服着させたるわ」って言ってなんか服着させてくれたんよ。けどもう別れようぜって言ったら急になんかお金払えとか服返せとかそんなこと言い出したとって男が言ったんですね。で裁判官が「ちょっと待って」お姉さんちょっとあんた結婚してないの?」で女の人は言ったんですね。「いや私まだ結婚してませんけど、でもこんな男となんか付き合ったりしてませんからね絶対にそんなこと絶対ありませんから」で裁判官はまた言うんです。何チワ話ちょっともうええよもう裁判所出てもうそのチワ話は自分らの村でやめてくれたら全部解決してくれたらええからって言って裁判所2人とも追い出されたそうです。話おしまいですということなんですけど
捕まらへん男の話なんかないですか捕まらへん男は不死家庭っていうことでよろしいですか？一夫多妻制なんでそのあたりの詳しいプライバシーの話は分からないですけどそういうことはよくありますよね。奥さん以外にガールフレンドがいるっていうことは日本では考えられないぐらいあります。子供たちもお母さんが、ちょっと影が見えなかったんで。いやちょっとわからないですけど、もしかしたらもう不死家庭だったかもしれないまだ時間ありますよね僕何分までかなあとまだもうちょっともう1個ぐらいそうやな。じゃあ怖い話を最後にして終わります最後のさっきのおばあちゃんがやってた話をやります。昔話ですねこれで僕はイベムカージっていうと皆さんはジャージャマディロジャマイカウヤジャージャマディロジャージャマディロというのを皆さんでお願いします。ジャージャマディロ昔々あるところに夫婦がいまして、夫婦にちっちゃい息子が一人いたんですね。でお父さんは息子を連れて森に狩りに行きました。でお母さんは畑で雑草がボーボー生えてきたんです。草刈りに畑に行きました。でお母さんが畑でこうやって草刈りをこうやってやってると、森の方から鳥がチェッチェレレレレとこう一匹飛んできたんです。で歌ったんですね。おい女ジャージャマディロ肉が来てもジャージャマディロ食べちゃダメよジャージャマディロお前の子殺された森の中でグルーマディロなんや変な鳥が来たな、なんかようわからん歌いよるわと思って、お母さんもこうやってまた畑仕事を続けたんですねでお父さんの方なんですけど、実は森に狩りに行ったんですけど全然動物が見つからなかったんです。獲物が全然捕まらなかったんですよ。でどうしようかなと思って自分の息子の手をちょん切って足をちょん切ってで全部肉にしまったんですね。おい女肉が来ても食べちゃダメよお前の子殺された森の中でその鳥がまた畑に飛んできたんですね。お母さんなんか変な鳥が今日は来るわ、おかしいな、気持ち悪いな、そろそろもう時間やし家帰ろうかということで家へ帰ったんですね。そしたらお父さん帰ってきてたんですよ。坊やはって言ったらお父さん言うんですね。あ、もうすぐ来ると思うで。でお母さん家事したんですね。掃除したり焚き火取ってきてご飯炊こうとしたりね。あれ息子はまだ帰ってこへんな。お父さん子はいやもうすぐ帰ってくんちゃう。でもお母さんおかしいなと思って子供が一人でこんな時間帰ってこないのおかしいなと思って、で家の周りぐるっと回ってきたらそこに袋が入ってて、あ、これお父さんが取ってきた肉かと思ってパッと開けたら中に子供が入ってたんですね。ああお父さんあんたこんなことしたのっていうことで、お母さんは村長さんのところに行って、うちの夫が子供を殺しました、もう私は実家に帰らせていただきます、あんな男とは見事に一緒に住みませんということで2人の夫婦は別れて、そこでお話はおしまいです